お仕事を始めましょう。大丈夫。私はずっとあなたのそばにいますから。敵艦を発見しました。警戒レーダーを使用します。大激戦へちょっと敵の駆逐艦を発見しました。主砲発射。攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。魚雷が接近中です。完備方向から魚雷が接近中。回避行動を。主砲発射。素晴らしい戦闘でした。獣王の先輩方と比べたら私なんてまだまだですね。みんな援護射撃をお願い。行きましょう。攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。主砲発射。敵の戦艦を発見しました。開始します。主砲発射。重要艦を発見しました。主砲発射。主砲発射。煙幕の展開完了。敵の駆逐艦を発見しました。主砲煙幕の展開をお願いします。敵の戦艦を発見しました。
撃を集中してください。攻撃戦開始します。河野さん、さすがです。攻撃戦開始します。手法発射、警戒レーダーを使用します。手法発射、攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。敵の巡洋艦を判定しました。敵の駆逐艦を発見しました。手法発射、手法発射、攻撃戦開始します。手法発射、攻撃戦か、素晴らしい戦闘でした。中央の戦闘だけと比べたら私なんてまだまだです。攻撃戦開始します。手法発、煙幕の展開完了。手法発射、手法発射、攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。敵の戦艦を発見しました。開始します。敵の駆逐艦を発見しました。攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。後方から魚雷が接近中です。手法発射、攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。手法発射、手法対応完了。さあ仕切り直しといきましょう。攻撃戦開始します。火災が発生。応急班消火を急いで。河野さん、さすがです。手法発射、攻撃戦開始します。手法発射、手法発射、手法全艦目標に攻撃を集中してください。攻撃戦開始します。攻撃戦開始します。手法発射、対応完了。さあ仕切り直しといきましょう。敵の駆逐艦を発見しました。攻撃戦、敵の戦艦を発見しました。攻撃戦開始します。これが実際私の力が及ばなかったというの。みんな援護射撃をお願い。
私たちの勝利は目前です。最後まで気を緩めずいきましょう。こちらが優勢です。ですが油断は禁物ですよ。みんなで頑張った結果よ。私はその